あらあら、起きた？まだぼーっとしてる？そうよね。ちょっと深く噛みすぎちゃったかも。ここはどこって？ティアのお家。君がティアの好みだったから、首を噛んだら倒れちゃって、頑張ってここまで運んできたの。はああらあら、ヘビよいティアです。心臓が BPM200 ぐらいで、ポイントは鎖骨の二連ほくろ、毛はあります。ダンスが好き。本当はね、アンナさんとかのね、一緒に踊ってみたいなって思ってるんだけど、これからかな。音楽はボーカロイドだったら結構ダーク系な曲が好き。例えば平井さんとか獅童さんとか、あと好きなアニメとか漫画、基本的に考察できるものが好きなの。例えば、海猫なんてねミステリーだし、マドカマギカも結構伏線があったりとか、未来日記大好き。あとシュタインズゲートとか人狼ゲームとかも本当はすごく好き。アモアスももちろん好き。その昔に家庭教師ヒットマンリボーンっていう不女子量産アニメがあって山国が好きだったんだけどでもティアは女の子も好きだぞってなって、例えばじゃあちょっとナナシインクメンバーで妄想を繰り広げるのであれば、イスククさんもいいよね。クリリンもいいよね。よだれがちょっと出てきちゃうんだけど、妄想が好きで、あとは納豆は本当にね、近寄らないでほしい。納豆食べた人はどっか行ってほしい。無理臭い無理。臭い男無理。虫も無理。ごめんねクリスさん、ごめんなさい。配信内容、基本的に21時から配信しようと思ってる。そう、お酒も好き。そんな日本酒、ウイスキー何でも濃いではないでも飲むのは好きだから一緒に飲もうねって。で24時からは ASMR やるんだけど、火曜日の夜の24時覚えてね。コネクト4りんちゃんがね、勝てるって言ってたから、ボコボコにね立ち上がれないぐらいにしてやろうかなって思ってるから、よろしくね分からせてやる。任せてください